はい、皆さんこんにちは。今日はアーク溶接の基本級の溶接をしていきたいと思います。今回は裏波の溶接ですので、JIS の溶接資格 N の 2F の溶接になります。試験の時と同じ試験材を使用して1層目、2層目、3層目で溶接を仕上げていきたいと思います。これから試験を受ける方にはぜひ役に立つ情報かなと思いますので、よければ最後まで視聴してみてください。それと1層目の溶接終わった後に裏曲げと表曲げの向きは N の 2F は選べれますので、そちらも知っておいた方がいい裏技ですので、よければそちらもよく見て参考にしてみてください。裏曲げの位置と表曲げの位置を自分で決めれるので、それをすれば裏波があまり綺麗に出ていなくてもそちらを表曲げに回せばいい話ですので、そういうこともできる情報を紹介していますので、よければ参考にしてみてください。それと N の 2F はいろんなパターンの溶接方法がありますので、今回はあくまで僕が自分的にやりやすいと思う溶接方法を紹介していきますので、僕のやってる方法がいいなと思ったら参考にしてみてください。例えばですが、4層で仕上げる人もいますし、僕みたいに3層で仕上げる人もいます。で 3.2mm の棒を使用する人もいれば 4mm 棒を使用する人もいますし、ルート間隔やルート面なんかも本当にみんなバラバラだと思いますので、自分に合った溶接方法でやってもらえればいいかなと思います。それと今回の動画がいいなと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録の方もよければよろしくお願いします。それと溶接ブログの方もよければ購読してみてください。概要欄に溶接ブログの URL や自分的におすすめの関連動画などを URL 載せていますので、よければ概要欄の方も覗いてみてください。それでは実際に溶接映像に移りたいと思います。はい、まず用意する板は 9mm の板で、開先角度は30度で溶接をしていきます。これは試験と同じ角度ですので、30度で板厚は 9mm の板を準備して溶接練習をするようにしてください。で今回ルート面は 1mm で溶接をしていきたいと思います。でアーク溶接でもこのように黒皮は必ず剥がして溶接をするようにしてください。で仮付けはこのように H 鋼の上に板を乗せて仮止めをしていきます。でルート間隔は今回 2.4mm でいきますので、 2.4mm のティグ溶接の棒を挟んで仮付けをしていきます。でこれが仮付けを終えた映像です。仮付けはティグ溶接で仮付けをしても大丈夫ですので、ティグ溶接で仮付けをした方が綺麗ですので、ティグ溶接でした方がいいと思います。で使用する棒は LB52U の 3.2mm です。でこれは 450mm になっていますが、 450mm より短くても最後まで棒は持ちますので、 450mm じゃなくても大丈夫です。で1層目の進行方法はこのように溶接棒を引っ張りながら溶接をしていきます。でルートにもう溶接棒は軽く押し当てていますので、このままの状態で溶接をしてみてください。でアーク溶接は棒の角度がとても大事ですので、角度について説明していきたいと思います。まず1層目の棒の角度ですが、70度ぐらいを保つようにして溶接をするようにしてみてください。このぐらいの角度が一番綺麗に裏波が出てくれますので、このまま溶接をしていけば問題はないと思います。ですがこのアーク溶接は少しのルート間隔やルート面の差で裏波の出方がとても変わってきてしまいますので、必ずルート面とルート間隔はきれいに合わすようにしてほしいのと、溶接電流もきれいに合わせてください。でもしこの角度で溶接をしていっても穴が開きそうになった場合は、このように棒を傾けると穴が開きづらくなりますので、どんどん穴が広がって進めなくなってきたら棒を傾けたり、軽く前後にウィービングをしながら溶接をしたりするようにしてみてください。で逆に裏波が出ている時はこの後に溶接映像で音も出しますが、ポコポコと裏波が出ていると音がします。でこの70度の角度でポコポコという裏波が出ている音が聞こえない場合は裏波が出ていませんので、進行速度をもっと上げるようにしてください。プールの上でアークを出し続けると裏波は出ずに肉が溜まるだけになってしまいますので、どんどん進行速度を上げると常にルートの奥にアークが発生させれますので、裏波が出てくれます。で1層目の溶接電流は 90A で溶接をしていきます。これも人それぞれですが、僕はこの電流が一番やりやすいと思いますので、
よくわからない方はこの電流でまずは溶接をするようにしてみてください。それでは溶接映像に移りたいと思います。まずスタートをしたら、このように常にプールの先端を進行するようにしてください。そうすることで今音が聞こえると思いますが、このポコポコと言っている音が裏波が出ている証拠の音ですので、裏に抜けているなというのを確認しながら常にプールの先端を進行するようにしてください。これはもう慣れてしまえば解析内に棒を常に押し当てているだけですので、それで綺麗な裏波が出てくれますので、この音と進行スピード、それとプールの先端を走っていくというのを気をつけてもらって意識しながら溶接をすれば1層目の裏波は出せるようになると思いますので、頑張ってみてください。ゆっくり溶接した方が裏波が出ると思っている方が結構多いのですが、そういうわけではなく、肉が溜まりすぎてしまうと裏波は出ないので、必ずプールの先端を狙いながら溶接をしてください。遅すぎる溶接スピードで溶接をしていくと、このポコポコといった裏に抜ける音が聞こえませんので、必ず聞こえるぐらいのスピードを維持するようにしてもらえば綺麗に裏波は出せます。それと溶接する際は必ず事前に溶接棒は乾燥機にかけておいてください。今回この低水素棒は300度で1時間乾燥機をかけています。乾燥機で乾燥させておかないとブローホールや血管が入る原因になりますので、必ず試験を受ける際は事前に乾燥機にかけておいて、乾燥した棒を準備して試験に臨んでください。で、これが1層目を終えた裏波のビード外観です。このような感じで高さも安定していますし、端から端まで安定して出ていますので、試験には問題ないと思います。3層目まで終わった後に裏曲げと表曲げの位置を自分で決めて、もし少し失敗してしまった場合に問題なく通るかもしれない方法を紹介しますので、期待しててください。で、1層目が終わったらこのようにスラグを除去して掃除をしていくんですが、最初のケレンハンマーよりもこのようにタガネとハンマーでスラグの除去をした方が綺麗に早く取れますので、この方法がおすすめです。なので普段僕は試験にタガネとハンマーを持って行ってこのようにスラグの除去を行っています。これだと隙間まで綺麗に取れますし、何回もカンカンする必要もなく素早く取れますので、よければこの方法を試してみてください。で、ここでスラグが残っていると2層目でスラグを巻き込んだりする可能性もありますので、必ず綺麗に掃除をするようにしてください。で、スラグが全部取れた後にワイヤーブラシで細かい汚れを磨いてあげてください。で、これが掃除を終えたビード外観です。で、次に2層目の溶接をしていくんですが、2層目は LB の47で 4mm 棒を使用していきます。4mm を使用する理由は、僕は4層でいくのがめんどくさいし時間もかかりますので、3層でいくために 4mm を使用します。で、2層目の溶接電流が 150A で溶接をしていきます。で、3層目も 150A ですので、電流は変えませんので、150A でいきたいと思います。で、2層目の運棒方法ですが、2層目はこのようにじっくりと肉を溜めながらストリンガー法で溶接をしていきます。この時に 150A ですとウィービングする必要はないので、ストレートでしっかりと肉を溜めて、なるべく辛い位置に近い状態に仕上がるところまでよもりを持っていきましょう。2層目は今の棒の角度ぐらいで70度ぐらいを目安に保ちながら溶接をしてください。それでは2層目の溶接映像を見ていきたいと思います。まずこのようにアークをスタートさせましたら、このようにゆっくりとしっかりとプールを見ながら溶接をしていきます。この時にしっかりと両端の貝先幅までプールを広げて溶接していってください。なので2層目で気をつけることは、両貝先が埋まるぐらいの幅をしっかりと出すことと、なるべくこのぐらいゆっくりといきながらしっかりとよもりを辛い位置に近づけるということです。そうすることで3層目がスムーズに溶接をしてもしっかりとよもりが出てくれますので、綺麗な溶接をすることができます。で、アーク調は必ずこのように
2mm、3mm ぐらい浮かした状態で溶接をしていってください。で、過去のこの動画でも紹介してますが、2層目3層目は特にこのプールを見ることが大事になりますので、プールの見方がわからない方はまずこちらの動画をよく視聴してみてください。今これプールを見てもらえばわかる通り、幅がちょうど両階先に収まる幅が出ていて、綺麗な溶接をすることができます。今はしっかりとプールがついてきていますが、もしもプールが逃げてなかなかついてこない場合は、棒をもう少し起こして溶接をするようにしてください。逆にプールが追いつきすぎて棒に巻き込んでくる場合は、このぐらい棒を倒して溶接をするようにしてください。棒の倒し加減はプールが追い抜いてくるかついてこないかを目安に角度を決めて溶接をしていくとやりやすいです。で、終端部分は必ずこのようにクレーター処理をして溶接をしてください。これをしないとクレーター部分だけとても低い状態になってしまいますので、クレーター処理をするとこのような感じでクレーター部分の汚りも同じ高さになってくれます。で、これが2層目を終えたビード外観です。このような感じで面位置よりも少しだけ低い状態になっていますが、これでも十分 4mm 棒を次も使用しますので、汚りはしっかり出てくれますので、先ほどの2層目ぐらいのスピードを真似してこのぐらい汚りを溜めてもらえば綺麗に溶接ができると思います。この方法なら2層でこれだけ汚りが出るので、ほんと4層でいくよりも全然楽だと思いますので、ぜひこの方法を試してください。で、3層目の運棒方法はこのような感じで小さくウィービングをして溶接をしていきます。この時に棒の動きで幅を合わせてしまいますと、必ず幅に狂いが出てしまいますので、プールで幅を合わせながら溶接をするようにしてください。あと、荒すぎますとアンダーカットの原因にもなりますし、あまり早く行き過ぎてもアンダーカットの原因になってしまいますので、必ずこのぐらいのスピードを維持しながら溶接をするようにしてください。で、クレーター処理はアークを出していない状態で説明しますと、このような感じでアークを出して少し肉を溜めて切る、またアークを出して少し肉を溜めて切るというのをだいたい 4,5 回ぐらい汚りの状況を見ながら繰り返してください。このクレーター処理は2層目も3層目も必ずやってください。で、次に最終層の溶接に入るんですが、最終層の棒の角度はだいたいこれぐらいで少し寝かせ気味の状態で溶接をするようにしてください。なぜ寝かすかと言いますと、プールの状態をしっかりと見たいので、あまり立てすぎるとプールがどんどん追いついてきてしまい、プールの形があまり見えないので、少し倒して肉がしっかりと流れる状態を維持して、プールをしっかりと見ながら幅を揃えて溶接をしていくとやりやすいからです。ですので、最終層は棒を立てすぎないように気をつけてください。それでは3層目の溶接をしていきたいと思います。3層目はこのような感じでしっかりとプールを見て、プールの幅を揃わせながら溶接をしていってます。進行速度は3層目は遅すぎますと 4mm 棒を使っていても途中で棒が足りなくなってしまいますので、このぐらいのスピード感で溶接をするようにしてください。このぐらいのスピード感でいきたいからこそ2層目であれだけの汚りを出しましたので、3層目はこのぐらいスピードを出してもアンダーカットも入りませんし、汚り不足にもなりません。で、なるべく継ぎ目は増やしたくないですので、この 4mm 棒で一番端まで溶接ができるようにしていきましょう。で、今プールが見えていると思いますが、プールの幅がしっかりと揃っているのがわかると思います。棒の振り具合で幅を揃わせてしまっては、その時の熱のかかり方で幅が変わってしまいますので、プールで幅を合わせてください。で、この粗さ加減やアーク調も今ぐらいを目安に溶接を一度練習してみてください。それと3層目の溶接をするときは、2層目が終わった後に少し冷やしてから溶接をすると溶接がとてもやりやすいし、見栄えも綺麗になりやすいです。4層で行く人もいるぐらい3層の場合は時間が余りますので、十分冷やす時間がありますので、しっかり冷やしてから3層目に臨みましょう。基本的にアーク溶接は両端でしっかりと止めないとアンダーカットが入りやすいと言われていますが、2層目であの汚りを出しているのと3層目で 4mm 棒を使用しているということで、このぐらい両端をほとんど止めていない状態でもアンダーカットは入りませんので、特に心配する必要はないです。ただしアーク調だけはしっかりと一定を保つようにしてください。アーク調が離れてしまうとアンダーカットが入る原因にもなりますので注意しましょ
で3層目も2層目同様このようにしっかりとクレーター処理をしていきます。あと投稿した際、最終層の手の動きも見たいという声がありましたので、最終層のみこのように溶接している映像も流していきたいと思います。試験と全く同じ体勢ではないですが、このように棒の角度はこれぐらいを維持して小刻みに先ほどのようにウィービングをしながら進行しています。この時にあまり深く呼吸をしすぎますとどうしても手はぶれやすいですので、軽い呼吸をしながらホルダーを握る手に力を入れすぎずリラックスして溶接をしていってください。で3層目もプールが棒を追い抜いてきそうになったら溶接棒の角度は寝かすようにしてください。逆に全然ついてこなくてもっとついてきてほしいなという場合は棒をもう少し立てるとしっかりとついてきてくれますので、最終層でも棒の角度は調整しながら溶接をしてください。それと1層目2層目3層目とも LB の棒を使用して溶接をするのですが、必ずタッピング法ではなくブラッシング法でアークを発生させてください。特に1層目でカンカンと棒を叩いてタッピング法でアークを発生させてしまうと、すぐに棒のフラックスが割れてしまいアークが変な方向に出ていき裏波がちゃんと出なくなりますので、必ずブラッシング法でアークを発生させるか、ステーターを用意しておいてそちらでアークを発生させてからそのままの流れで溶接をするようにしてください。でアークの正しい発生方法やステータでのアークの発生の方法はこちらの動画で紹介していますので、よくわからない方はまずこちらの動画を見てみてください。なのでこの試験以前にアーク溶接のことが詳しくわからない方は最初に紹介した動画とこちらのアークの発生方法の動画を参考にしてからこの動画を見るようにしてください。でこちらが最終層を終えたビード外観です。このような感じでアンダーカットも入っていませんし、ある程度幅の揃った綺麗なビードになっています。ワイヤーブラシで掃除をしてもこのようにカットは入っていませんので、十分試験には合格できると思います。ヨモリの高さもこのようにある程度均一にできていて、全然問題なくヨモリも出ていますので、1、2、3層を僕がやっている方法も良ければ試してみてください。で次に冒頭でもお話しした表曲げと裏曲げの位置を自分で決めれるという裏技を紹介していきますので、そちらを見ていきましょう。まずなぜそのようなことをしないといけないかと言いますと、このアーク溶接の1層目というのは電流が低くアークがとても安定しにくいので、たまにですがアークが急に途切れてしまうことがあります。でその時にすぐに一番熱い部分のプールに棒を押し当てないとアークが完全に切れてしまいます。で完全に切れた場合は裏波がそこで完全に途切れてしまいますので、そこが裏曲げですと絶対に試験には落ちます。ですので一番いいのはアークがもし途切れてもすぐに一番赤く染まっているプールに棒を当ててアークを発生させてつなげればいいのですが、とっさにそれができず完全にアークが切れてしまった場合にこちらの裏曲げと表曲げの向きを変える方法を試してもらえば合格率が上がるかなと思いますので、その方法を紹介していきます。まず今のこの写真を見てわかると思いますが、右から4センチぐらいのところが裏波が途切れてしまっています。でここが仮に裏曲げ試験をする場所ですと絶対に試験には落ちます。で裏曲げと表曲げの位置なんですが、裏曲げは最終層のクレーター側を裏曲げします。ですので1層目を溶接した際にここが裏波出てないなと思って途切れているなと思ったら、そちら側が最終層の終端側にならないようにしてもらえば大丈夫です。そうすれば終端側じゃない方は表曲げですので試験に合格する可能性が出てきます。なので必ず裏曲げをしてもらいたいところが最終層のクレーターの終端になるように向きを決めてください。なのでこれですと右側が裏波出ていませんので、左側がアークをスタートした位置になっています。これですとクレーターの終端側が裏波が出ているところになっていますので、アークをスタートさせた位置が裏波が出ていないところになっています。終端側は裏波がこのように出ています。でアークをスタートさせた方向は表曲げですので裏波が出ていない方に合わせています。もしも途切れてしまった場合は必ず途切れたところを
裏曲げの位置に合わさないように1層目で向きを変えるようにしてください。この方法は試験違反にはなりませんので、絶対に出ていないところがある場合はそちらを表曲げの位置に合わすようにしましょう。今回アーク溶接久しぶりでしたので、あまり納得いく見た目にならなかったので、過去の更新の時に溶接した板をお見せしたいと思います。このような感じでもっと幅も揃ってますし、何より裏波が今回紹介したビードよりも断然綺麗です。ただ同じ方法で溶接自体はやっていますので、練習してもらえばこのような裏波も出せると思いますので、皆さんぜひ試験受ける方は頑張ってください。今回は何回か練習して最高傑作の裏波がこれでしたので、もっと練習しないといけないなと思いました。はい、これで今回の N の 2F の溶接試験の解説動画を終わりたいと思います。これから試験を受ける予定がある方の参考になればとても嬉しいなと思いますので、これから試験受ける方は頑張ってみてください。今回も最後までご視聴ありがとうございました。